ボタンをお選びください。お持ちのバーコードをかざす。よろしければ「はい」を押してください。画面に表示されたお申し込みの内容をご確認ください。現金のみのお取り扱いとなります。お待たせいたしました。申し込み券をお取りになってレジまでお持ちください。ご利用ありがとうございます。